る父の名において汝ら二人を夫婦であるとみなす。恵み深き神の祝福が汝らの行く道に常しえにあらぬこと。この後、アルケイディアが陸、空、双方からの同時攻撃を開始すれば、ナブディスが落ちた。何？父は？わかりません、ラスラ様。ナブディスが落ちたとなると、アルケイディア軍のダルマスカ侵攻を妨げるものは何もありません。奴らが国境に達するのは時間の問題です。アルビナンには私が行こう。ご一緒させてください。
地の肉体は大いなる父の祝福を受け大地へ戻る。汝の魂は母なる女神のもと安らぎの時を迎える。ファー。大丈夫か？しっかりしろ。だから言ったんだ、足でまといだってな。そんな言い方はよせ。みんな好きで戦ってるんじゃない、祖国を思えばのことだ。立てるか。ああ、レックス、レックスです将軍。そうか、レックス。見たところ外傷はない、軽い脳震盪だろう。さあ立ち上がるんだ。平気か、レックス。はい、大丈夫です。レックス、君は何歳だ。17歳です。そうか、両親は。父と母は死にました。二つ下の弟がラバナッサにいるだけです。すまないな、君みたいな若者にまで剣を取らせることになって。いいえ、祖国のためです。父や母、多くの同胞のために。急ぐぞバシュ、おしゃべりしてる暇はない。奴らが集まってくる前に何としてでも陛下の元へ行かねばならん。ああ、分かっている。行くぞ、あそこだ。ゴースラ行け、ここは俺たちが食い止める。焦るな、レックス。慌てずゆっくりやればできる。行くぞ。
オスラ、どこだ、どこにいる。まさかアズラス将軍まで。バカなことを言うな。オスラはこれまでいくつもの視線をくぐり抜けてきた勇者だぞ。こんなところで死ぬような男じゃない。一刻も早く陛下を助けし、ここを脱出せねば。陛下はご無事でしょうか。無条件での降伏を飲むんだ。調印式が終わるまでさすがに手出しはできんさ。でも調印式が終わっていたら。どうして。
あなたが、なぜこんなこと。陛下はダルマスカを奴らに売り渡そうとして、陛下は売国奴だ。売国奴。そこを捕らえよ。和平交渉もこれで芝居だな。我々は無条件降伏などせん。陛下は誰ますかを貴様たちに売り渡す売国奴だ。戦争は終わったのだよ、将軍。ダルマスカは我が帝国に敗れた。だが我々はダルマスカに敬意を払い、それなりの主権を残そうと努力していたのだ。それもすべて将軍、君のせいで台無しだ。我々は帝国に屈しない。ダルマスカの民はさぞかし君を恨むだろう。将軍を連れて行け。あと3匹か。よし、全部片付けてやる。わあ、なんで一人でやっつけたの？これならでかいのが出てきても平気だよ。もう砂漠の魔物と戦っていいかもな。じゃ、今日はこれぐらいで上がろっか。あいつはミゲロさんの店に戻れば。なんか仕事があるんだろ。いっけね、忘れてた。番人もおいでよ。今日は忙しいみたいで、いっぱい仕事がありそうだよ。俺は別の仕事にしとくよ。ここの鍵かけ直しといてくれ。勝手に入ったのがバレたらミゲロさんに叱られるからさ。やめておけ。今日は騒ぎを起こすな。
運が良かったな。ごめん。気をつけろ小僧。やられた。それだ。なんだと。何すんだよ。何すんだじゃないわよ。また盗んだのね。捕まったらどうするつもり。みんなバンのこと頼りにしてるのよ。捕まったら面倒見れなくなっちゃうじゃない。やめてくれよ。俺はリーダーじゃないんだぜ。俺たち孤児は誰にも頼らず生きていかなきゃいけないんだ。それはパンネロ、お前だって一緒だろ。おい何してんだよ。それは俺のもんだぜ。この金はもともと俺たちダルマスカ人のもんだ。盗んだのは帝国なんだから、帝国の奴らから取り戻すのは俺たちの使命なんだって。バンのセリフよね。パンネロ、言ってることとやってることが矛盾してる。これは先週渡したパン代よ。私がミゲロさんのお手伝いしてるからってバンのパンまでただってわけじゃないわ。俺だっていつまでもこんな生活。俺はいつか自分の飛空艇を手に入れる。空賊になってあの大空を自由に飛び回るんだ。叶える前に牢屋行きにならないといいわね。うん。後でミゲロさんのところへ行ってみて。何か困ったことが起きたみたい。バンに力を貸してほしいってさ。ミゲロさん、困ったことって？それがな、砂漠の街道で一騒動あったようで、昨日町に着くはずの運び屋がまだ来んのだ。おかげで今夜の祝宴に出す食材も届きはしないんだよ。わかった、俺が運び屋を探しに行くんだな。何を言うんだい、砂漠は魔物だらけだ。そんな危ない仕事をさせられんよ。食材の方は境亭のトマジが何とかしてくれることになっとるんだ。境亭まで取りに行けって？それをカイツに頼んだんだよ。なのにあの子と来たら行ったっきり戻らんのだ。私は店を離れられんし、パンネロにも別の用事を頼んである。すまないが境亭へひとっ走りしてカイツを呼び戻してくれんかね。つまんない仕事だな。まあまあそう言わずに一つ頼まれておくれよ。こら、カイツ、お使い放り出して何してるんだ。見て見て、バンニー。ん？こいつだよ。こいつのせいで品物が来なかったんだ。東の砂漠に出没？なんだこいつ。よう、バン、お前もお使いか。ミゲロさんも相当忙しいみたいだな。ま、帝国の執政官様を歓迎する宴を仕切るとなれば用事は山ほどあるってわけか。歓迎したくなんかないけどな。それよりトマジ、こいつは？ああ、困ったやつだよ。こんな魔物がうろついてるせいで運び屋の到着が遅れてあれこれ品不足でな。だからこうやって誰かに退治を頼んでる。
やっつけたやつにはちょっとした報酬あり。ミゲルさんのお使いより面白そうな仕事だな。そうだね、バンニー、やってみようよ。お前はミゲルさんに届けるものがあるだろ。早く戻らないと、困ってたぞ。いっけね、忘れてた。ガルバナじゃないか。こんなところで咲くなんて珍しいな。用事も済んだし帰ろっか。待てよ、俺たちは入れないのにチョコボはいいのかよ。何がおかしい。このチョコボは血統書付きの式典用だ。こいつには何万ギルもかかってる。お前ら100人合わせたよりよっぽど価値あるってもんだ。俺ら近づくんじゃねえよ。チョコボにお前らの貧乏くせえ匂いが移っちまうだろうが。叫んな。せこのガキ。いいぞ入れ。この野郎。ははこれはまた立派なチョコボですな。一目でわかりますよ。ツイッタノさんでしょ。土が違うとチョコボの育ちも違いますな。そうそう、土が変われば味も変わるものでして、例えばダルマスカのバロース種、深みと香りはアルケイディアさんに一歩譲りますが、実に力強い風味で、あ、これはこれで悪くないものです。いかがですかな。もちろん人数分ご用意しておりますよ。おい、積み荷を通したら予定通り門は封鎖だ。くそ、鎧の中が砂だらけだ。今のうちにさっさと行こう。人の子だな。あんまり心配させんでおくれよ。まあ大事に並んで何よりだ。さあ私たちも行こう。あ、じきに式典が始まってしまうな。こりゃ急がんとな。あ、ちょっと待ってよ。何？ねえ、どうしたの？バン、
おお。正式にアルケイリア帝国西方総軍司令新司政官ベインソリドール閣下のお断り。閣下、ラバナスタ市民諸君、帝国が憎いか、この私を憎んでいるか。当たり前だ。止め、帝国が来なければ。帰る帰る。聞くまでもなかったな。私自身諸君の憎しみを拭えるとは思っていない。私は諸君の忠誠を求めない。諸君は亡きラミナス陛下への忠誠を守り通すべきだ。陛下は国民をこよなく愛し、平和の実現に力を尽くした真の名君であらせられた。陛下の大御心は今なお諸君を見守っている。ダルマスカの平和と繁栄を願っておられる。諸君、私はただ一つ求めよう。陛下のご意志を継ぎ、平和への祈りを。あの痛ましい戦乱から2年、ようやく兆した平和の芽を諸君の祈りで大樹へと育ててほしい。それだけを忘れずにいてくれるなら、私ごときいくら憎まれても構わん。私は逃げることなく憎しみを受け止め背負い、そしてダルマスカを守ろう。これは私の償いである。亡きラミナス陛下とアーシェ殿下は今なお諸君を見守っておられるのだ。祖国を愛する者たちよ、亡き陛下のご意志を受け継ぎ、平和への祈りを。私の望みはただそれだけである。ラバナスカの街はいかがでしたか。実に素晴らしい。この大聖堂を見たまえ。華美かつ享楽的、ガルテア様式の頂点ともいえる建造物だ。ルラミス陛下にもご覧に入れたいものだ。今宵の祝宴はこの者が手配。ミゲロと申します。次期皇帝となられます殿下のお迎えできることはまさに誉れ、市民一同誠に嬉しく。殿下はよせ。私は陛下の子ではあるが王子ではない。我がアルケイディア帝国の皇帝は市民が選ぶもの。私はただの候補に過ぎんのだ。これは失礼おばん。かといって司政官閣下などとは呼ばんでくれよ。はあ、私も今日からラバナスタ市民だ。ベインで構わんよ。しかしそれでは。呼び捨ては抵抗があるか。ならば今夜は君が私をベインと呼ぶまで飲んでもらうぞ。だらしないな、ミゲロさん。下げたくて頭下げてるんじゃないの。それくらいわからないの。それにしてもベインさんは逆らったら何されるか。だからってさ、
じゃあバンならどうするの？どうするって俺なら聞いてるの？ねえ、バンってば、ちゃんと聞いてる？雰囲気変わったね。タバナスタじゃないみたい。どんどん帝国に飲み込まれてく。なあ、今夜のパーティーって俺たちでも行けるのかな？何言ってんの？招待されてないのに王宮に入れるわけないじゃない。じゃあどうすれば入れる？そんなの知らないよ。ミゲロさんに頼んでみるとか、ダウンタウンのダランさんに聞いてみるとか。ねえ、突然どうしたの？言っただろ、ダルマスカのものを取り戻すんだ。俺たちダルマスカ人の手に。なんてのどう？お宝盗んでさ、みんなにおごってやるよ。そしたらパネロの機嫌も良くなるだろ。冗談ばっか。そんな宝が手に入ったらまず飛空艇買っちゃうくせに。けどまあ、バンの気持ちは嬉しいかな。それだけもらってくよ。じゃあね。そっか、飛空艇か。本気でやってみるか。ミゲロさんには迷惑かけられないし、頼りはダランジーだな。あのじいさんならきっと何か知ってる。ダウンタウン行ってみるか。ああ悪ガキ、久しぶりじゃな。東門の帝国兵をとっちめる方法でも聞きに来よったか？なんだ、もう知ってるのか。伊達に物知りとは名乗っとらんよ。まあ、あいつらにはいつか仕返しするけどね。今日の用事はそうじゃない。ほうほう。王宮に忍び込む方法を知りたいんだ。すごい宝がいっぱいあるんだろ。ちょっと盗んでやろうと思ってさ。なんとまあ、えらく簡単に言えるわ。王宮の宝も何もかも帝国に抑えられとるんだぞ。だからやるんだよ。ダルマスカのものを取り戻すんだ。ダルマスカのものをダルマスカに。お前にしてはご立派な決意だな。そういえば古い噂があったの。王宮の宝物庫に通じる秘密の扉があって、魔力を秘めた石板で開くとか。それそれ、そういう話を聞きたかったんだよ。で、その石板ってどこにあるんだ？ん？わしが持っとるよ。はて、どこにしまったかの。パンネロ？なんでお前がいるんだよ。あれ、こっちのセリフだよ。
どうせまた無茶するつもりでしょ。なんでもないって。本当？本当に無茶しないんだったら私がついて行っても大丈夫だよね。は？遠慮しなくていいよ。ミゲロさんはパーティーの支度で王宮に行ったから。私今日はもう仕事ないんだ。ほら行こうよ行こうよ。遠出したのって結構久しぶりだったよね。楽しかったよ。じゃあお店戻ってるね。本当はミゲロさんに留守番頼まれてたんだ。バン、お願いだから危ないことはやめてね。やだよ怪我とかいなくなるとか。俺だって嫌だよ。ならいいんだ。じゃあね。ごめんな。
3班から6班まで到達、待機しています。今のところ帝国には気づかれていません。残りの人間を急がせろ。日没までに配置を完了させるんだ。はっ。